お疲れ様です、ヤクマです。今回は千葉ドラゴンを使っていこうと思います。まあ千葉ドラゴンってね、強いのって思う方もいらっしゃると思うんですけど、めちゃくちゃ強いです。というのもね、ウオナラゴンの火力がね、シンプルに強くて、で対面操作ができる磁場コイルっていうのが並びが強いです。夕霧さん対戦お願いします。ただね、最近ちょっとドリューズ増えてきて、なんかいまいちね、活躍できなくなってるんですよ。これもドリューズ初手から入られたら結構やばいんで、なんか知らんけどウオノラゴンでめちゃくちゃ圧力かけていってドラパ来たらこれどうしようかなって感じだよな。ドラパが変でサイクル流されてもきついし、そこにアシレーヌっていうぶっ刺さってるやつが来たらきついんですけど、まあなんとかしていくしかないですね。とりあえずもうなんかこれはね、初手千葉コイルから入りたかったんですけど、ドリューズがいる場合にはね、でタッケドリューズなんか初手に出てきがちですので、まあさすがに千葉コイルから初手に置くのは危険すぎるんで、まあここはね、裏から出していく形にしましょう。さあガオガインから入ってくる。まあこれ威嚇入っちゃうんですけど、まあここ引くのもないと思うんで、で仮にこのガオガエンが捨てゼリフとか鬼火とかで突っ張ってくるんだとしたら、まあまあ削れるんで、まあ鬼火入るのいいか悪いかで言ったら嫌なんですけど、エラ神押していきましょう。素引きでアシレーヌ引きとかがまあ丸いんじゃないかなと思うんですけど、突っ張ってくる。これどうなん、どのくらい入るの。ワンパンしていく。見てくださいこの火力。ガオガエンを諦めるしかないっていうことなんですよ。だからこれはね、結局ね、まあサイクル的に相手を崩していけたんで、で、アシレーヌが出てくると。で、まあ、こっから、まあ、さすがにウオノラゴンで突っ張るのはないんで、ウーラオスもきついんで、これはしっかりと磁場コイルで処理をしていかないといけない。これ、磁場コイルに大魔切ってもいいかな。ウーラオス、助けあるんで、瞑想。まあ、これは、とりあえず1回10万ボルト押して、で、まあ、ここで、ドリューズが出てくるようなら、オッケーオッケー、上から通る。あ、いい火力ですね。ここ、ネット、これは甘えましたね。焼けるなよ。オッケー、焼けない。これ、悪事あるかな。悪事ありそうだな。食べ残しじゃないんで、あー、悪事じゃない。これはとりあえずこのウオジバノラゴンの並びで、2体突破したんで、ウオノラゴンの並びでって言ウオノラゴンのなら、まあ、ウオノラゴンのね、力がすごかったんで威嚇吐いてぶっ飛ばしたんで、さあこっからなんですけど、まあこれはこのまま10万ボルトしていいかな。まあ、このままね、倒さないってわけにいかないと思うんで、悪巧み積むようなら、相当負荷かかるんで。マジ？それは、どうなんだ？これ結構入るよ。メガネだよ。わかってる？ああ。さすがに間に合ってないんで、まあさすがにこれ、大魔切っても追いつかないと思いますが、はい、対戦ありがとうございました。はい、というわけで2戦目なんですけど、なんかね、ドリューズ増えてて、なんか戦術きついなって感じになってきてますね。はい、風さん対戦お願いします。これもランタン、えぐくない？ランタンがこう、磁場のラゴンメタンがっつりなっちゃってて、なおかつ、なんか、あれだね、ニーフィアとトゲキスっていうね、もうフェアリー最強コンビがいるんで、この辺どうやってやっていくかって感じですね。これウーラオスはさすがにしんどいよな。これはポリツー通したいんですが、初手エルフーンで様子見というよりは、これ地箱でラスカノ打っていって、ポリツー裏に置いて、まあ、あとはなんかウオノラゴンでなんやかんやいけるかな。まあなんか結果的に磁場ノラゴンになりましたね。結果的磁場ノラゴン。
なんかランタンのことガン無視してますけど、これ結果的磁場ドラゴンいいっすね。ランタンも知るかという感じの、まあランてかね、多分ね今回はねさすがにボルチェンはちょっと勇気いるわ。ボルチェンはちょっと勇気いるな。ランタンって何、蓄電と貯水どっちが多いの。蓄電じゃなかった、蓄電か多いの。水半減だもんね。だからボルチェン、そうだね、ここはウーラオスから入ってくる。いやめちゃめちゃボルチェン打ってくださいガオ。ボルチェンめっちゃ打ちたいよこれ。我慢するか。トンボ返り、ま、これ何出てくる。我慢した結果、我慢した結果カバルドン来たー。我慢のラスカのお見舞いしていきましょう。ランタンだったらちょっとねしょぼかったですからね、半減なんで。結局これはでも等倍で入っていくんで、うめえ、うめえな、これはうめえ。でまあここもラスターカノンでカバルドン処理して、めっちゃうまいっすねこれは。トンボ返りから入ってきたってことは多分スカーフだよな。ハチマキ水ウラス最近見かけないんで、さすがにスカーフだと思うんで、スカーフだからどうだっていう話なんですけど、まあインファイト連打されちゃいそうだなこれ。スカーフだってことはまああれか、もうこのまま磁場コイル切って、磁場コイル切るのもったいないか。でもこれ切るんだったら魚のラゴン説あるぞこれ。だってさ、これ裏フェアリーじゃないの。フェアリー2体ってさ考えてるの、考えてるってことはフェアリーじゃないのか。ランタン来ます。これランターンってことは水技だよね。これウオノラゴン出して激凛ぶっ破しちゃえばよくない。これドロポンとかじゃないの。ボルチェンとかでサイクル回さないでしょ。熱湯待って焼けないで、焼けないでお願い。よしよしよし、えらいえらいえらい、えらすぎて、こっからまあ激凛ぶっ破でいいっすね。これいいんじゃないですか、相当。裏のウーロースだってさ、これ引けないから。そうだね。硬いな、ランタン。あ、出た、ランタンマジカルシェイン覚えるんだ。でも火力はない。オッケーオッケー。これはさすがにいけるでしょう。キリン、ここ大魔切ってくれないかな、ウーラース。まあインファでいいんだよな向こう視点は。さあインファで耐久下がるならアドだから、ここは一回磁場コイル切りの切り気味に磁場コイル出して、ここ流水連打だったらうまいよな。流水連打からのナックルされると一番きついか。オッケーオッケーオッケー、これ大魔切ってくれるのはアドで、もうナックルじゃないの。
分さポリゴン2の第3弾で持っていけるよな。ダメ消しときます。怪しいですね。ポリゴン2の第3弾でダウンロード発動して、持っていけるか持っていけないかぐらいなんで、先にウォードラゴン展開して、逆の方が良かったかな、これ。ウーラウスの、これダイナックル耐えなかったらやばいもんな。まあ、耐えるな。ダイナックルは耐える。インファイトだと、インファイトも耐えるから、ここジェットがあるんだ。じゃ、ダイマックス的な感じだな。ここで、C が上がれば、まあ、勝ちでしょう。問題は C が上がるかどうか。さすがに C 上がるよな。対策してるなんてことは、まあ、ないよね。オッケーオッケー。まあ、激凛側のダメージを抑えられたんで、まあそんなことはないというところで、この第3打で、さすがに処理できるかな。さあ、考えてます。これはさ、ジバドラゴンの変則ジバドラゴンが決まったんじゃない？まあ、初って、やっぱりね、安易に、ボルチェーン押さないっていうあたりもね重要になってくるのかなと思います。あ、そういえば今までコンタクトハードコンタクトレンズしか使ったことなかったんですけど、もうこの間初めてソフトレンズ買ったんですよ。でソフトレンズ買ったらなんか、まあ、メイシェ行って付け方教わったんですけど、こうどっちが表か裏かこう分かんなくて、なんかこうほーんってこう丸くほーんってなってる方がこう表というか表がふっくらしてる方で、ふっふっっていうなんか端がふってなってる方が裏になってる、裏返ってるソフトランなんですよ。なんでまあその辺見極められるように立ち回っていきたいと思います。というわけで次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。お疲れ様でした。